レリエンスメディカルの小林です。当社では未開封の型落ちエアコン未使用のエアコンの買い取りをしております。お取引をしていただける方いらっしゃいましたら、この動画の真下の説明欄に記載の LINE、お電話、メールでご連絡ください。どうぞよろしくお願いいたします。